中日ビシエドは退団か今年が最後の可能性ある。中日のダヤンビシエド内野手35が今季限りで退団する可能性が出てきた。10日、名古屋球場で取材に応じ現状を考えると今年がドラゴンズとしては最後になる可能性があると明かした。通算139本塁打を誇る助っ人は今季が3年契約の最終年。まだ球団とは来年の契約に関しての話はありませんとした上で、そろそろ違う空気を吸う時期なのかなと心情を吐露した。通常ドル払いだから当初3億だったのが今5億なんだろ。格安で取れるどころかボラス案件っての忘れてるやついるよな。巨人筒棒をすっぱ抜いたスポニチが報道するなら間違いないか。セーブ全力でいけ。実際いらんよな。サード福永ファースト石川かかりステイ場所ある笑い。来年35歳ということも忘れてるアホがいそう。41歳が主力のチームもあるんですよ。来年も中田翔に3億とかお笑いがすぎる。名古屋大好きアピールで26億を稼いだ助っ人ボラス流能すぎやろ。広島ビシエドとか言われてるけど2割8分15本60打点 OPS 750年俸4500万円よってこんなもんだろう。それできたら争奪戦やろ。まあ高額年俸カットできるから立浪さんの新契約に上乗せできるな。言うてももう35で来年36なんよな。ライオンズはどうなん？DH もあるし。まあいらないかな。立浪は温情かけてお別れの1打席ぐらい立たせるやろか。オースティンと一緒に巨人入りかな。青市が流れてるからセーブでいいだろ。実際セーブならワンチャンあるけど、安くないと話にならんやろな。中田翔、中島よりは打てるのに。右肩下がりで成績下がっている来年36の選手って考えたら相当年俸下がらんと手出しにくいだろ。今の時代、どのスポーツでもベテラン取るのアホやろ。でも去年や今年の1軍での打撃見てると衰えてるのは間違いないから5000万くらいで活躍したらラッキーで試すくらいでないと無理よ。ビシエド翔中地、誰が残るんだ？退団するとなったら中日と縁切りそうでな。普通にやったら入閣余裕のビシエドにあの扱いはちょっと。なんか中日ファンってビシエドに冷たい気がするわ。8年もチームにいるのに。ビシエドもそうだけどライマルも他球団に行く可能性あるし、キューバの選手どんどんいなくなるな。ビシエド切った分ライマルに上乗せできる。報道に出てた4億なんか簡単。ソフトバンクが10億とか出したらさすがに無理だろうけど。ライマルがオスナ並みに高騰するなら大野ビシエド大島切りでオースティンと改良取り狙うべき。この時期も一軍にいないし立浪監督だけじゃなくて球団も見切ってるやろな。来年37になる年なんだけどね。早生まれってやつ。後半ただの年俸泥棒だし、そういうのに対してはどこもそんなもんでしょ。生え抜きでもないし。50未満の打席しか与えられてないのに給料泥棒扱いはひどいな。アホ丸出しなんだけど去年300打席以上与えて打率2割4分やぞ。まあ若手の出番が増えるしいいんじゃないの。衰えは明らかだし、いても扱いに困るだけ。そもそも去年ダメだったから中田が取ってこられてるわけだからな。もうダメってことで見限られてるビシエドよりとりあえず中田使うだろうね。それで次に中田を見限れるかはまた別の話。ホークス最終年の内川と同じなんよな。まあ内川は輪をかけて使われなかったが、下でいくら打っても一軍じゃ通用しないから使われないってだけ。